ムーンが開発したノイズバスターは、静かで穏やかな夜をサポートする成分の還元型コエンザイム9点、シソ油、エゴマ、コクズも配合した休息サプリです。翌朝すっきりしない方のための成分であるコエンザイムを、より取り込みやすくするために、シソ油をプラスし、取り込みアップをしっかりカバー。コエンザイムの力を 100% フルに発揮してくれるんです。快適な休息ができずに悩んでいる方の夜をしっかりサポートします。特にエイジング対策成分として知られるコエンザイムですが、実は休息にもしっかり発揮してくれることがわかっています。コエンザイムは、生きていく上で欠かすことのできない成分でありながら、20代をピークに減少してしまう成分でもあります。そこで、ノイズバスターズは取り込みやすい還元型コエンザイムにし、さらに、シソ油とコクズを加えることで働きを最大限まで引き出すことが可能になりました。